おはようございます。今日は4月16日です。まあ時間にして5時10分ぐらいなんですけども、もうすぐチャートの方はね動かなくなりますが、来週のためにちょっとね今週の復習をしていこうかと思うんですよ。で、今私たちが置かれている状況っていうのは右肩上がりのトレンドなんですけども、だんだんねその勢いっていうのが縮まってきて、115円から120円、120円から125円、ちょっと待ってください。もう一回言います。115円から120円。120円から125円までに来る波、その動きよりもちょっとね、抑えられてきてるんですよ。ですんで、今までのペースで126円から130円にパッと向かうってことにはならないと思いますよね。まあですんで、この円高とかね、円安っていうのは、勢いよく始まってもだんだん衰えていって、またね、全体的な長期足っていうのが緩やかに戻っていくんですよね。そしてまた大きくボーンとブレイクアウトすることもあるんですけども、今回はですね、急速に伸びていったのがだんだんその速度を落としていって、確かに125円から126円にね行ったんですけども、そのペース、同じペースで130円に向かうかというと、これはちょっと緩やかになるんではないかなと思います。まあですんで、以前みたいに115円の時にこれから120円に行きますよとかね、120円に達した瞬間に125円だっていうふうな言い方はちょっとできないかなと思ってるんですよね。その中でも今回は、4月16日にね、これから18日から始まる週には、レンジをもう一回形成するんではないかなと思いますんで、お話していこうと思います。こちらです。はい。実はこれ15日、昨日のね、私の、まあ、エントリーはしてないんですけども、通常でしたらエントリーをとっくにやめている時間なんですよ。私の取引ってのは、18時には大体、すべてのポジションを外しちゃいますんでね。で、その後の動きになりますが、伸びていったね、このブレイクアウトをとりあえずここでしたわけなんですよね。ブレイクアウトは何回かロスカットを食らった後だったんですけどね、例えばここでロスカットを食らいまして、ここでもロスカットを食らっちゃったんですよ。で、ここではさすがに126円になってからエントリーしましたんで、エントリーしたのはねこの辺りだったと思いますけども、エントリーしてロスカットを設定したので、達せずにロスカットに引っかからずにうまいことを上昇波動を持ってくれたということになります。もちろん今回は実際の金額を入れて私はエントリーしてませんので、まあデモトレードなんですけどもね、今回に限っては。うん。でもやっぱりエントリーしといてもよかったかなと思いますね。結果なんですけども、126円の675には達してますからね。ここへね。だから予測は合っていたけども、慎重になった。だから金曜日って私ね、よっぽど、調子に乗ってないとエントリーしないんですよ。金曜日はね。まあ、ですんで今回は実際の利益にはなっていませんけども、でも解説は合っていましたんで、私の解説通りにあった方は皆さん利益だと思いますよ。まあなんせね、2回のロスカットを食らった後なんで、私もちょっと慎重になりました。あれ、丸になっちゃったか。はい。こことね、ここのロスカットを食らった後で、金曜日になったんで、まあ解説予測はしたけども、無理に今日はしなくてもいいか。来週からしっかりやろうと思ったんですよ。その理由がレンジに入ると思ったんですよね。そのレンジの幅が、この辺りのレンジなのか、それとも新たに設定するレンジなのかってことなんですよ。はい。それで今回は新たにレンジを設定することにしました。はい。じゃあちょっと画面を切り替えて、今の時間をと見ていきますね。現在、4月16日の朝5時10分ですけども、このチャートで今度レンジを見せるとしたらどこになると思います?まずはですね、126円に達した瞬間に、ヒゲを出して巻き戻ったここです。上底として設定できるのは、このポイントだというふうに私は決めております。で、仮定です。うん。仮定なんですけど、どこだと思います?それはですね、前回高値で、ヒゲを引っ込めた、ここですね。ね。これがズバーンとブレイクアウトするかなと思ったら、多くの方の決済によって下がっていった、ここのポイント。ね。このヒゲの先っぽと、おそらくですけども、おそらくですね、この辺りが支点になってると思うんですよ。支える点ですよね。ですんで、この2つをなんとなく見ていくと、このポイントで引けるんではないかなと思います。ですんで、今回のレンジってのは非常に狭い。狭いんで、まあ、ブレイクアウトを狙うのはできるんですけども、レンジ戦略は取れません。レンジオプションってやつはね。レンジオプションというのは、まあ、繰り返し説明しますけども、この間の中で取引することです。前回もお話ししましたけども、ここに来たら、バイ、
ここに来たらセルっていう風に決めるのがレンジ戦略です。でも今回はそうならないと思います。レンジ戦略は取りません。ブレイクアウトです。でブレイクアウトの金額だけちょっとね今週末決めておきます。上程が126の675ね、ここが上です。上程がここで下程が126円の230、こんな感じですね。今のところこう決めて今週はちょっと始末をつけておこうかと思います。じゃあこれ保存しておきます。はい、とりあえずね今週はこんなところで相場解説全部終わりです。次はですね18日から始まる週ですから18日の朝またね相場を開けた時に、週足で日足4時間1時間と一通り見た後で今回のレンジを調整するのかそれとも別の戦法を取るのかまた改めて考えていこうと思います。今日はね1週間をまとめて来週へのちょっとした展望をお話ししましたけども皆さんいかがだったでしょうか。それでは来週もよろしくお願いします。今週もお疲れ様でした。